Welcome, Mr. Takashi Amano. ネイチャーアクアリウムというのは、ただその水槽の中にね、こう自然を作るというんじゃなくて、まあ、そこにこう哲学があるんですよ。基本的にはね、自然をから学んでるわけですよ。だから自然を知ることによって、こういうそのアクアリウムのその考え方っていうかね、美的発想が生まれるということです。